まっちゃんと赤ちゃんです。今日は3月の2日ですね。今日は後輩の若ちゃんとですね、釣りしに、行こうと思います。昨日僕も1匹やっと釣れたんですけど、今日ね、2人とも釣れればいいなと思っております。新しいね、ロッド、若ちゃんも買ったということだったので、今日はね、ぜひちょっと新しいロッドで釣り上げたいなと、釣り見てみたいなと思いますので、よろしくお願いします。飲んで乾杯。乾杯。よろしくお願いします。だね。めっちゃゆっくりだったけどいたわ。嬉しい。
やべえ、初ヤマメ嬉しいわ。結構いいサイズだね。しかもいいサイズ。いや嬉しいわ、めっちゃ嬉しい。だね、ゆっくりちょい力の、ゆっくり追いかけてきたね。すげえ水詰めてるな、やっぱり。嬉しいです。ありがとう。嬉しい。ありがとう。ありがとうね。またね。